ちらナッツプルというナッツとドライフルーツの組み合わせ商品を食べていきたいと思います。どんな風に中身が入っているのかな、これで。では早速見ていきましょう。あらら、なんかでかい乾燥剤入ってたんですけど、こんなに大きくしないと入らないものなのかな。はい、中身はこんな風に。で、これじゃ見えにくいですね。なので、はい、ちょっとボールに出してみました。なんかナッツとドライフルーツだけじゃなく、なんかカラーチョコみたいなのも入ってますね。それでは、はい、なんか少しグラノーラっぽい食べ方ですけど、食べていきますね。いただきまーす。ボリボリカリカリジュワッと広がってくる歯応えや食べ応えがある、健康的なお菓子と言えます。あ、言うの忘れてましたけど、このナッツプルの販売元は以前紹介したお餅などをやっている会社で、サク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 ジュワッジュワッと口の中に広がってきて、聞こえてきて、美味しい。で、どうしたもんかな？これ。そのまま食べてもいいけど、グラノーラみたいにヨーグルトとかに入れても美味しく食べられるか。だけど、ヨーグルトよりは、自分バニラアイスとかで食べたいな。用意しとけばよかった。あなたはぜひ用意してあげてくださいね。詳細はこの後。ごちそうさまでした。カラフルチョコレートみたいなって言いましたけど、カラフルチョコレートって書いてました。しっかり見といてもな、自分。で、それ、こう食べてみた感想なのですが、まず、全体的にレーズンがかなり多くて、口の中で噛んだ瞬間にジュワーという甘酸っぱさが広がってくることが多かったです。まあ、種類の差は4種類も入ってれば、そりゃきますよね。大きかったり小さかったり、ところどころでナッツのコリッとした食感も感じられると、塩気が入ってくることで余計にレーズンの甘酸っぱさが引き立っていましたね。なのでレーズンメインの商品なのかな、これは、と食べていて思ってしまいました。なので、あなたがナッツやレーズンがお好きなのであれば食べてほしいです。反対にレーズンの甘酸っぱさちょっとなという場合は避けた方がいいですね。となので、今回食べたナッツフルはレーズンのジュワッという甘酸っぱさを感じられたということで、4点とさせていただきます。それでは、こぞ今年朝起きるのに心配や、一体何が心配なのでしょうか。というわけで、本日はナッツフルという商品を食べてみてレビューしてきた動画ですが、あなたは商品気になりましたか？もし気になったのであれば、高評価、チャンネル登録、高評価、動画の拡散をした上で、なんでここでか、上で、商品もあなたもぜひ食べていただけるととっても嬉しいです。では、演舞終演。